ある寒い冬の夜、地方の山道を通るドライバーたちの間で奇妙な噂が広がっていた。深夜になると突然現れる謎の車、全身が光るような白いフォルムで急カーブをものともせずに走り去っていく。その車を追いかけようとすると突如消えてしまうという。地元では幽霊車として恐れられ、その話はどこか不気味な魅力を持って人々の心に恐怖を植え付けていた。最初の目撃者は地元のトラック運転手 M だった。深夜山道を走っていると、背後から突然眩しい光が現れた。その光の正体は1台の真っ白なスーパーカーだった。 M はその車を追いかけようとスピードを上げたが、急カーブを曲がった瞬間、車は霧のように消えていた。その後も複数のドライバーが同様の体験をしており、地元警察にも多くの通報が寄せられていた。この不思議な現象に興味を持ったのは、都市伝説の解明を専門とするジャーナリスト T だった。彼は事件の真相を突き止めるため現地に向かい、目撃者たちから話を聞いた。目撃者の中には恐怖で震えながら話す者も多かった。ある日、 T は地元の古い資料を調べるうちに、50年前にその山道で起きた悲惨な事故の記録を見つけた。その事故では最新型のスーパーカーを運転していた若いエンジニアが命を落としたという。そしてそのエンジニアの車は事故後に完全に姿を消していたことも分かった。彼の家族は車が消えた理由を説明できず、車の行方は謎のままだった。 T は事故現場を訪れ、そこに花を手向けた。その夜、彼は再び山道を走り、幽霊車の出現を待った。深夜、突然眩しい光が現れ、冷たい風が吹き抜ける中、白いスーパーカーが現れた。 T はその車を追いかけ、急カーブを曲がった瞬間、車は再び消えてしまった。しかし彼は今度こそその車をカメラに捉えることに成功した。撮影した映像を解析した T は、その車が最新技術を駆使して製造されたドローンであることを突き止めた。地元の企業が秘密裏にテストを行っていたもので、事故の話を利用して目撃者を混乱させていたのだ。この事実を公表した T は、真相を解明したことで名声を得たが、同時に企業の不正も暴露することとなった。幽霊車の謎が解明された後、山道は再び静けさを取り戻した。しかし、事故で亡くなったエンジニアの魂がその場に留まっていたのかもしれないという噂は、地元の人々の間で語り継がれていった。時折、深夜に山道を走るドライバーたちは、霧の中に白い車の影を見るという。それは幽霊車の真相が解明された後でも、なお人々の心に恐怖を刻み続ける新たな都市伝説となった。